何度もトライすることで、何度も読んでいくことで、少しずつもやがかかっていたものが晴れていく、そういう理解の仕方があると思っています。はい、皆様こんにちは。法華経の話第23回です。この動画は法華経という仏教の経典を拝読していきながら仏教に関することなどをお話ししています。なるべく簡単にお話しすることを心がけています。どの回を聞けば何がよくわかるという構成ではないので、少しずつ聞いていただいて仏様の教えに関して一緒に考えていっていただければと思います。では今回のお話です。今回は無量義経のまとめについてお話をしようと思っています。第4回あたりから話し始めました無量義経ですが、説明の足りないところもあったりするのですが、法華経の中で話をしていくということで、とにかく今回で一旦無量義経の説明を終えたいと思います。まず、無量義経は法華経の開経にあたる経典でした。ちなみに法華経の結経、結びになるお経もありまして、それは仏説観普賢菩薩行法経というお経で、この法華経と無量義経、仏説観普賢菩薩行法経を3つ合わせて法華三部経というと、そういう話もいたしました。で、その無量義経の開経、仏説観普賢菩薩行法経の結経で、この開経と結経でこの解決といって妙法蓮華経並びに解決というような言い方をしてこの法華経のその教えを一セットで学んでいくというようなことがあるということもお話をいたしました。この無量義経は3つの本、3つの章に分かれています。最初が徳行本第1、次が説法本第2、そして十九読本第3です。最初の徳行本第1は、まずたくさんの大衆が仏様の絵座、教えを説いてくれている場所に集まったわけです。その絵座が領受線と言いまして、これを義釈線とも言いますが、これは法華経の絵座、法華経での絵座にもあたります。法華経も領受線で仏様が説法されるんですね。領受線をインターネットで検索してもらうと、現在の領受線の様子が出てきます。写真で見るだけですが、それでも感慨深いものがあります。それから様々な菩薩やお坊さんたち、また一般の民衆や諸天前人が集まってきた。この絵座に集まってきたとあります。これは無量義経を含め法華経というのはあらゆる生命を救っていくんだという、そういう意志の表明であるというようなことを説明しました。そして大衆を代表して大聖言菩薩が仏様を賛嘆します。褒めたたえるわけですね。集まった大衆がいきなりやってきて仏様にほら教えを説いてくれと言っても仏様は教えを説いてくれないわけです。別に仏様は偉そうにしようというわけではなくて、ちゃんとお互いに敬意を持った関係性がないと教えというのはその相手に響くこともないし、またお互いに守っていくこともできない。そういうことがあるから、そういった姿をよくわかっている大聖言菩薩がここで集まった大衆や今無量義経を読んでいる私たちのために手本としてこうやって仏様を褒めたたえている。そういったことをここで示してくれているわけです。続いて説法本第2に入ります。この説法本第2では衝撃的なことが仏様から説かれるんですね。それが44年未見真実ということです。これは仏様が
菩提樹の下で悟りを開いてから今まで44年間、本当の真実の教えはまだ説いていないよと、そういった意味です。大衆はこれを聞きまして、じゃあこれまで修行してきたのは無駄なことなのかと、こういうふうになったわけですね。ここでは、それは別に無駄なことではないと。ただ、仏様とすると、本来一番説きたかった教えを未だに説いてはいない、説くことはできなかった。それはなぜかというと、教えを受け止める人、これを体合と言ったりもしますが、この体合宗の基本、性質が様々であったので、本来説きたかった教えを説くことができなかったと仰せになるわけです。本来説きたかった教えに導くための教え、その手段のことを方便と言いました。仏様としては、方便はあくまで方便であるから、これから説くところの真実の教え、本来仏様が説きたかったところの教えを聞きなさいと、そういうわけですね。そして、十功徳本第3では、修行して仏になると、どんなことができるようになるか、その一端が示されました。闇雲に修行しなさいと言っても、それができるほど主情は強くありませんので、仏様は修行の結果、得られる力を示してくださった。十の功徳力、十の不思議な力を示してくださったと、そういうわけです。これが大体無量義経で説かれるところです。大変簡単にまとめてしまいましたが、約20回にわたってこの無量義経についてお話をしてきました。最初からこのまとめだけを話してくれればいいじゃないかとこうなりがちですが、それではいけないんだろうなというふうに思います。これから話すことにも関わりますが、何にせよじっくり取り組むということは今の時代とても大事なことなんではないかなというふうに思うからです。とにかくこれで無料義経を終えまして、次回から法華経に入っていきます。ところで、法華経の解説書のようなものはどれを読めばよいですかという質問を受けることがあります。またそれは機会を見て私がいいなとか日頃参考にしている本を紹介したいと思っています。それで何を手に取ったらよいかということなのですが、これはどれでもいいから手に取って読んでみると良いと私は思います。私も先輩にどんな本を読んだらよいですかと質問したことがあって、いろいろと本を紹介してくれました。ただその時に言われたのは、結局とにかくいろいろ読んでみるしかないよということでした。せっかく読むなら間違いないのがいいですし、これを読めば、この本一冊読めば、法華経のことは全部わかります。みたいな本があればいいなと思うんですけども、内容のいい悪いかを判断できるようになっていくためにも、とにかく自分でいろいろと読んでみるしかないということがあるんだろうと思います。また人に勧められたからといって自分にすっかり合うということがあったりするわけでもないわけですね。例えば解説書の文章の雰囲気が自分に合う合わないというようなこともあったりしますし、また自分自身の理解度、例えば仏教に使われる言葉をどれぐらい理解しているか、そういったことにもよるわけです。そういうものはトライしてみないとなかなかわからないんだろうと思うんですね。ただ避けた方が良いと思うのは、これだけ読めば絶対わかる。そういうことを書いてあったり、〇〇日でわかるというふうなことを書いてある本はあまり手に取らない方が良いと思います。なんでこういうことを言うかと言いますと、以前私語学を勉強したいということでテキストを探していたことがありました。本屋さんに行くといろいろあるんですよね。何日間でわかるとか、これだけ読めばあなたも何々をマスターとか、そういう本がたくさんありまして、私も実際に何冊か購入して、勉強してみました。でもなかなか身に入らないんです。その中の一冊の前書きにこんなことが書いてあったんですね。この本で紹介している方法は私が30年かけて見つけたものです。きっとあなたも〇〇日間でマスターできます。これを読んで、
30年かかったって言ってるじゃないと。〇〇日間では無理でしょうと。こういうふうに私は思いました。それ以来、こういうふうに簡潔に手に入れられるようなことを書いてある本を手に取るのはやめました。むしろ、この本とともに何十年も勉強していきましょうなんていうものがあれば手に入れたいと思います。なかなかそんな本はないと思いますが、もしかしたら辞書などはそういう本に当たるのかもしれないですね。話が逸れてしまったのですが、お経を学ぶというものもそういうもので、解説書などはこれが一冊というわけではなくて、いろいろと手に取って読んでみると良いと思います。そうすることで言いたいことが分かってくるということがあると思います。そもそも仏様の教えがあって、それを私たちは理解するために言語化されたものを読んでいきます。他にも行動や振る舞いから学ぶということもあると思います。この仏様の教えの部分を魂とか法とか本願と言ったりもするわけですが、それを受け取るツール、方法として言葉を読むわけですね。そしてその言葉は、つまりこの教えと〇〇イコールになるかというと、そこには言葉の限界というものがあって、全くイコールにならない場合もあります。ですから何度も何度も読んだり考えたりして、その教えのニュアンス、その教えの実のところを探っていくことが大事になってきます。この前、東京大学のシンポジウムが YouTube に上がっていましたので、それを聞いていましたら、互いの文化を理解していくときに、どうしても言語の壁があるということが言われてました。この言語の壁は、翻訳不可能性というふうに言ったりもするらしいんですけど、言語を自分の言語にそのまま訳すことは限りなく難しいということがあるわけですね。限りなく難しいんですけれども、その作業をあえてすることによって、互いの文化をより深く理解していくことができる。そういうようなことをおっしゃっていました。教えを学ぶということも、これに近いものがあるのかなと思っています。何度もトライすることで、何度も読んでいくことで、少しずつもやがかかっていたものが晴れていく、そういう理解の仕方があると思っています。特に経典というのは文学性があるものとされています。儒教や他の宗教の経典というのは割と個別具体的で場面場面で必要なものを示してくれます。困った時はこうしなさい。他人に対してこうありなさい。年上を敬いなさい。こういった感じですね。そういうことを仏教の経典では明確に説くことはあんまりなくて、ある意味物語性の中でじんわりと説明がされていきます。その物語性の中で大事なことを受け取っていく、そういった感じがこの仏教の経典のあり方ではないかなと思うんですね。ということで、この法華経の話もゆっくりじっくりやっていきたいと思っていますので、よろしくお願いします。次回は法華経に入っていきます。まずは法華経の仕組みやその構成などについてお話をしていければというふうに思っています。では本日はこれまでです。ご清聴いただき誠にありがとうございました。それではまた。さようなら。